大変長らくお待たせいたしました。ただいまから平成22年度富士総合火力演習を開始します。前方スクリーンをご覧ください。はじめに演習構成についてご説明いたします。演習は前段後段の2部構成で行います。前段では陸上自衛隊の主要装備などを紹介した後、空挺部隊による空挺効果をご覧いただきます。後段では陸上、海上、航空自衛隊が行う統合による作戦により、我が国の島嶼部に侵攻する敵部隊を洋上及び内陸部において撃破するというシナリオで、各職種部隊が共同して行う陸上戦闘の様子をご覧いただきます。なお演習間に使用する用語などにつきましては、ナレーションにおいて努めて説明いたしますが、会場入り口でお配りした防衛フォームに用語の解説記事を掲載していますのでご活用ください。続きまして、本日使用する演習場地域についてご説明いたします。前方スクリーンの説明図も合わせてご覧ください。富士山の方向、距離およそ3000メートル、白い煙が上がっている山一帯が二段山、黄色い煙が上がっている山一帯が三段山で、突火火砲などの目標地域です。二段山および三段山の手前、距離およそ1000メートルから1800メートル、左から順に数字の2から6で表示している台を、それぞれ2の台、6の台などと呼び、戦車砲、機関砲などの目標地域です。その手前、距離およそ800メートル、4の台と5の台との間にあるオレンジ色の標識のある台がオレンジの台で、戦車砲、機関砲などの目標地域です。オレンジの台の手前、距離およそ600メートルから800メートル、青、赤、黒、黄、白に着色した標識のある台を、それぞれ青の台、赤の台などと呼び、機関銃などの目標地域です。左手をご覧ください。現在黄色い煙が上がっている台が左の台、右手同じく黄色い煙が上がっている台が右の台で、対戦車誘導弾などの発射地域です。道路については青の台と赤の台の間を走る道路を A 道、赤の台と黒の台の間を走る道路を B 道と呼び、それぞれアルファベットで表示しています。なお前方スクリーンでは千里眼と呼ばれる高感度高性能カメラにより撮影した軟着の様子などを放映しますので、そちらも合わせてご覧ください。以上で全般説明および演習場地域の説明を終わります。続きまして、演習間における注意事項についてご説明いたします。演習間、車両などに赤旗を表示しますが、これは火砲、戦車などが射撃をする合図となります。射撃の際には大変大きな音がいたしますのでご注意ください。またヘリコプターの接近や風向きにより、煙、砂塵、小石などが飛んでくる恐れがありますので、ハンカチで顔を覆うなどの対処をしていただきますようお願いいたします。観覧席前の広場は大変危険です。演習官は前方のロープより前には絶対に出ないでください。ただいまから前段演習を開始します。前方スクリーンをご覧ください。前段演習においては陸上自衛隊の火力を使用装備ごとに
遠距離、中距離、近距離火力、ヘリコプター火力、対空火力、および戦車火力に分けて紹介した後、空挺部隊による空挺効果をご覧いただきます。はじめに、陸上自衛隊の遠距離火力である特化火力についてご覧いただきます。右手から特化部隊が侵入してきました。まず、指揮官車が先行して侵入し、誘導員が射撃位置にパフォーを誘導します。特化部隊とは、パフォーのロケット、およびミサイルを装備する部隊で、敵の地上部隊に対する主要な火力を示す。射撃をご覧いただきます。
155mm 榴弾砲 FH70 による射撃をご覧いただき、特化部隊は通常5門の火砲を基準とする中隊、もしくは10門の火砲を基準とする大隊単位で射撃を行います。はじめに5門の火砲による中隊の射撃を行います。本来ですと
車両により牽引して移動しますが、今回は短い距離での人事変換を展示して地域走行による移動をご覧いただきます。人事変換の様子をご覧ください。
速やかに砲を撤収し陣地変換を行います。2種類の迫撃砲小隊による陣地変換容量の違いをご覧ください。81mm 迫撃砲は砲を3つの主要部分に分解してトレーラーに積載しています。 120mm 迫撃砲は砲を車両で牽引するための準備をしています。続いて対戦車部隊による対戦車誘導弾の射撃をご覧いただきます。対戦車部隊は対戦車火力を発揮して主に敵の戦車を撃破します。ただいま広場に侵入してきたのが誘導弾の発射装置を車両に搭載した対戦車部隊です。レーザーを照射することによりミサイルを誘導します。次に広場に侵入してきた赤で表示された車両は中距離多目的誘導弾の発射装置です。この発射装置は赤外線画像およびレーザー照射の2種類の方法によるミサイル誘導が可能です。また1台の発射装置には6発の誘導弾が搭載可能であり連続して複数の目標に刺激を射し速やかに陣地を変換し敵の攻撃を避けることができる装置であり高度な射撃性能を有する世界最高レベルの装置です。最後に侵入してきた白で表示された車両が96式多目的誘導弾システムです。左側の車両が地上誘導装置、右側の車両が発射装置です。この誘導弾はテレビ画像によりミサイルを誘導し目標手前で一旦上昇した後戦車上部の装甲の薄い部分に命中させるミサイルです。それでは87式対戦車誘導弾、中距離多目的誘導弾および96式多目的誘導弾を射撃します。これらの火器は後方への爆風が大きく広場での射撃は大変危険ですのであらかじめ右の台および左の台に設置した発射機で射撃します。はじめに87式対戦車誘導弾の射撃を行います。右の台をご覧ください。黄色い煙が上がった位置から発射します。目標は6の台、白い煙が上がった場所にある赤い標的です。続いて中距離多目的誘導弾を射撃します。本日は赤外線画像による誘導方式で3発の連続射撃を行います。左の台をご覧ください。黄色い煙が上がった位置から発射します。目標は2段山の右下にある白枠の2つの標的および6の台と白の台の間にある白枠の青い標的です。はじめに6の台と白の台の間の標的、続いて二段山左の標的、最後に二段山右の標的に乱着します。短時間に連続で発射されますので見逃さないようご注意ください。
続いて96式多目的誘導弾の射撃ですが、本日は実弾射撃を行いませんので、射撃の様子を前方スクリーンのビデオ映像でご覧ください。続いて近距離火力として主に近接戦闘で使用される装備の射撃などを行います。はじめに対人障害である指向性散弾の爆破をご覧いただきます。前方スクリーンをご覧ください。指向性散弾は直径1センチほどの大きさの多数の弾が扇状に飛び散り、接近する敵歩兵部隊を一瞬のうちに制圧するもので、あらかじめ我が陣地の前に設置し、離れた位置から爆発させます。敵歩兵に撃たれた赤と白の風船を青のライン左側、黄色のライン右側の順に対させていくんですので、その様子をご覧ください。各種火器の射
優れた小型の装甲車で、市街地などにおける戦闘行動にも有効に使用できます。この軽装甲機動車の車上からマルヒト式携帯戦車誘導弾を射撃します。マルヒト式携帯戦車誘導弾は打ち放し式で、ミサイルが自動的に目標を追尾して命中するため、発射した後直ちにその場から移動することが可能です。また射撃にはおおむね水平に飛翔する前進弾道モードと、目標を上空から追尾する内部モードの2種類の飛翔モードがあります。本日は目標を上空から追尾する内部モードによる射撃を行った後、直ちにその場から離脱する要領をご覧いただきます。目標は3の台の黄色い煙が上がった場所にある青い標的です。ご覧のように速やかに脱することにより敵からの反撃などによる被害を防ぐことができます。次に対人狙撃銃の射撃をご覧いただきます。ただいま観覧席前で隊員が所持している火器が対人狙撃銃です。対人狙撃銃は狙撃手、観測手の2名が1組となり、遠距離の人員などに対する精密な射撃が可能ですが、さまざまな気象の影響を受けやすいため、狙撃には高い射撃技術が求められます。通常の小銃射撃は200メートルから300メートルの距離で行いますが、本日ご覧いただく狙撃は500メートルの距離で行います。本来ですと狙撃は隠れた場所から行いますが、本日は皆様にご覧いただけますよう広場右側の両線から射撃します。なお前方スクリーンに射撃機及び標的の様子を放映しますので、そちらも合わせてご確認ください。それでは射撃をご覧いただきます。目標は黄色の台の車両に乗車している窓の中の人員をかたどった標的です。はじめに左側の標的、続いて右側の標的を射撃します。目的地未確認、それじゃ前方黄色の台車両に停車する目的前方と撃破することができます。それでは射撃をご覧いただきます。
目標は赤のラインにある敵歩兵に見立てた黄色い銀線です。Thank you.
左手をご覧ください。左の台から射撃します。目標は5の台右端の白い標的です。こちら方向です。この台方向に天空飛行が影響です。一方遠征です。地方遠征です。南京を撃て。
にお願いください。中央式電子コミナが進入してきました。
車人まで新戦車に乗車、引き続き右両線に進入します。現在左の両線に陣地を占領している人まで式戦車2両は、射撃を行った戦車が陣地に進入するまでの間、前方を警戒しながらネットワークシステムにより敵に関する情報を各社に伝達し、ショーター内で情報を共有しています。左右の両線に侵入した人間式戦車4両が入手した情報を相互に共有しながら射撃する、同社目標射撃を行います。目標は両台にある6個の目標です。離脱速度の速さをご覧ください。
風景隊員が搭乗する CH47 は最大で55名の人員が搭乗可能です。東日本大震災においては緊急配備輸送や孤立地域などにおける人員輸送にも活躍しました。ただいま広場で行っています喫煙は目標地点を示すとともに隊員が目標地点における風の方向や風力を確認するためのものです。降下中の隊員は中央即応集団米下の第一空挺団に所属する隊員で全国各地の演習場で降下訓練を行っています。本来ですと敵から見えない地域に到着しますが、本日は皆様にご覧いただけますよう観覧席内表面着地しています。現在降下中の隊員は中央即応集団米下の第一空挺団に所属する隊員で全国各地の演習場で降下訓練を行っています。隠密に降下した空挺隊員は敵の占領地域において情報活動や遠距離火力の誘導を行うことで火力戦闘に寄与することができます。
今自由降下した空挺隊員10名が全員無事に着地しました。空挺隊員は通常着地した後速やかに任務の遂行に当たりますが、本日は降下開始から着地までの一連の降下要領をご覧いただきました。以上で全体演習を終了します。降下演習は11時30分開始の予定です。大変長らくお待たせいたしました。ただいまから降下演習を開始します。前方スクリーンをご覧ください。降下演習ではまず我が国の島嶼部に侵攻する敵部隊に対し、陸上、海上、航空自衛隊の統合による作戦により攻撃する場面をご覧いただきます。なお、統合とは陸上、海上、航空自衛隊のいずれか2つ以上の部隊などが特定の目的達成のために協力することを言います。引き続き我が国に上陸して要点の確保を基とする敵部隊に対し、沿岸部および内陸部において富士共同団がそれぞれの職種の能力を結集し、総合戦闘力を最大限に発揮して攻撃する場面をご覧いただきます。はじめに本日行う統合による作戦のシナリオについてご説明します。前方スクリーンをご覧ください。ここでは我が国の島嶼部の占領を基とする敵が海上から侵攻する場面を想定しています。まず陸上、海上、航空自衛隊が連携して行う統合による作戦により、海上から侵攻する敵艦船などを撃破する場面を展示します。本来この場面は洋上での戦闘行動となりますが、今回はこの戦闘要領を広場の展示と全体スクリーンの微動映像でご覧いただきます。それでは陸上、海上、航空自衛隊が連携して行う統合による作戦から状況を開始します。なお戦車が射撃をする際、大変大きな音がしますのでご注意ください。またヘリコプターの接近や風向きによっては煙、火人、投資などが飛んでくる恐れがありますので、参加者の顔を覆うことに対処をしていただきますようお願いいたします。状況よし。前方スクリーンをご覧ください。ご覧の映像は現在敵艦船を捜索中の P3C です。 P3C は各種のセンサーを搭載し、洋上の敵艦船や海中に潜む敵の潜水艦も探し出すことができます。続いて航空自衛隊の F2 戦闘機が海上自衛隊の P3C などから得た情報に基づき出動します。左手上空をご覧ください。 F2 戦闘機が敵艦船の現在に向かいます。前方スクリーンをご覧ください。Thank you.
MMRS は陸上自衛隊が保有する情報収集の手段の中で最も遠距離から陸橋の情報を収集してリアルタイムに正確な映像情報を伝送することができる装備です。ご覧のように MMRS から敵艦船の接近してくる映像がリアルタイムで司令部の火力調整所へ送られてきます。火力調整所は主要な火力を効率的に使用するための調整場所であり、野戦投下部隊が装備する火力戦闘式統制システム通称 MIX を使用して各種手段により入手した映像などの情報から最適な火力戦闘手段を瞬時に判定して射撃部隊に指示を与えます。こちら火力調整所、エリア F に接近する敵艦艇を確認。富士共同団は対艦戦闘を開始よ。広場中央をご覧ください。敵の海上進行に対応する88式地対艦誘導弾システムの操作不安定レーダー装置と発射機2機が展開しています。このシステムは通称 SSM と呼ばれる長射程の対艦ミサイルシステムで、昼夜を問わず長射程かつ正確な対艦火力を発揮することができます。今日は左手をご覧ください。レーダー装置が目標の捜索を開始しました。このレーダー装置が入手した目標の情報に基づき SSM が射撃を行います。基本的完了。目標 T の1人と発射弾数12発 TOD1 人と44。富士共同団は対艦射撃を開始する。前方スクリーンをご覧ください。発射準備を完了した88式地対艦誘導弾システムの発射機がミサイルを発射します。地上から発射されたミサイルは山や谷などを迂回しながら洋上に出て平行度で飛翔し目標に命中します。攻防作戦による対艦攻撃を回避した一部の敵艦艇及び上陸用集艇が我が国の沿岸部に接近してきました。広場右手に16式多目的誘導弾、左手奥に中距離多目的誘導弾がそれぞれ展開しています。沿岸部においてはご覧の16式多目的誘導弾及び中距離多目的誘導弾の射撃により敵集艇や艦艇から射下され接近してくる水陸両用車などを撃破します。前方スクリーンをご覧ください。まず火力戦闘式統制システムを活用して火力調整所から示された射撃任務に基づき敵の集艇に対して広場右手の96式多目的誘導弾が射撃します。96式多目的誘導弾目標 NC53 敵集艇別の地域で敵上監視を行っている中距離多目的誘導弾の車両から転送された敵の情報に基づき広場左手奥の発射機が射撃を行い敵集艇などを撃破します。マイト前に目標情報を送り、マイト前に確認、分解だけ目標管理番号20と20にかけた。前方スクリーンをご覧ください。対艦攻撃および沿岸部の戦闘における被害を免れた敵部隊の一部が我が国に上陸し引き続き内陸部に侵攻してきました。火力調整所、こちら潜伏成功。敵指揮官車列発見。座標44首都1人は撤収。沿岸部において陸上を監視していた潜伏成功から東方火力の調整所に重要度の高い敵の目標に関する情報が送られてきました。こちらの艦長戦闘の内エンプス連合発動、実際は敵指揮官車列に対しレーザー銃弾による対地攻撃を実施。潜伏成功はレーザー誘導により目標へ艦長を誘導せよ。空中待機していた H2 戦闘機が火力調整所の統制に基づき対地攻撃を行います。この H2 戦闘機が対地攻撃に使用するレーザー銃弾は
目標に誘導用レーザーを照射することにより弾薬を精密に爆撃地点に誘導することができます。こちら潜伏石膏、10秒後から目標にレーザーを照射する。レーザーゼーナムを使用した対地攻撃は遠距離、高高度から火力を発揮することで敵対空火器などの射程外より正確な対地攻撃を行うことが可能です。作戦地域の近くで空中待機していた F2 戦闘機は敵の対空火門の状況から適切な接近経路を選定して飛行しています。内地上空をご覧ください。
じめに偵察小隊の行動の一場面についてご覧いただきます。偵察部隊は隠密行動または強行突破により敵警戒線の後方に潜入して偵察活動を行います。本日は火力を発揮して敵の警戒線を強行突破する要領をご覧いただきます。まず襲撃部隊が不意空襲射撃により敵に混乱を生じさせ、これに乗じて潜入部隊が敵の警戒線を突破します。左手をご覧ください。先導班が3台山を8時
攻撃開始前に再度